独身おじさんの鉄板料理、麻婆豆腐を作っていきますぞ。自炊おじさん、大体麻婆豆腐を作るの得意説、あると思いますぞ。まずはネギとニンニクを炒めますぞ。もううまい。お肉も加えて重々炒めますぞ。もううまい。麻婆豆腐の素である、豆板醤も加えましたぞ。豆腐も加えてグツグツ煮ますぞ。もううまい。でも豆腐に味がしみしみするまで我慢してじっくり煮るのですぞ。もうええでしょう。お皿に盛っていただきますするのですぞ。おいちい、ですぞ。麻婆はいつ作っても美味しいですのもう何百回と作ってきたけど一向に食べ飽きないですぞ。無限に余る卵白で作った中華スープも美味しかったし、今日のご飯も大満足でしたぞ。